生暖かい風。台風の影響だね。雨台風かな。今ちょっとここから空がね見えないんだけど、変な雲、黒いような雲でね、雨台風で大雨になるかな。食べるなよ。いい子だね。猫草だけ食べるから、あの人ね。いいな、猫と新緑。